さんこんにちは、コーダです。ということでスーパーマリオ64続きやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、ということで前回は、はい、この目の前にありますファイアバブルランドのスターを、全て、集めました。ってことで今回はこの壁、ここね一回入ったんだけどなということでこちらあっちっち砂漠やっていきましょう。まずは一つ目のスター、いたずらハゲタカジャンゴ。オッケー、行きましょう。そっか、一つ目がジャンゴか。ジャンゴってなかなか難しくなかった？そんな記憶があるんだけど、そんなことない？ひとまずここ、はい、甲羅乗りましてジャンゴに会いに行こう。ジャンゴジャンゴ、ここにいなかった？今どこ、なんかどっか、あ、いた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 、あれですね、あれですね、あのスター持ってるやつ。こいつね、嫌なやつなんですよ。マリオのね、帽子とかもね、取っていっちゃうやつだから、あんまり好きくないんですよね。待って、どうやってゲットするんだっけ？すっかりゲットの仕方、忘れちゃった。これ甲羅に乗ってるからやりづらいのかな。一旦甲羅、外すか。うん。で、待って、お、ちょいちょいちょい、どこ行くのどこ行くのどう？バカ、何落ちちゃってんの。マンマミーやだよそれは。はい、ということでもう一回行きます。ちょっと待ってね、ひとまずこっち行きましょう今回。はい、こっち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 、ここで、はい、中入ります。ここは大丈夫、よし。でこっち行って OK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 。 あ、これまずいかな、大丈夫かな。こっち来る、こっち来る、来ないよね、来ないよね。よし、ガコンガコン、はい。で、またちょっと何してんのちょっとさすがにミスりすぎだと思うんですけど、はい。ということでここまで来ました。確かここにいればさ、ハゲタカさんやってきてくれなかった？ほら来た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 、ここにアタック、あーあー、なんか頭から突っ込んじゃったあ、せっかく、ピンクのボム兵がいるのでここで話しかけて、こんにちは、大砲の準備にかかります。そう、ここにも大砲があるんだよね。なんか大砲があるコースはなかなかいいコースが多かった印象。待って、とりあえずここでもう一回ハゲタカさんが来るの、いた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 オッケー、ナイス、やったぜ。ってことでスターゲッチュー、これが一つ目のスターですね。うん、はい。ってことでいたずらハゲタカジャンゴキャッチしました。さあこんな感じで今日も頑張ってまいりましょう。さあ2枚目、ピラミッドのてっぺんで。いや、このピラミッドのてっぺんでがね一番難しいから。ただ普通に行くと難しいだけで、ズル、いろんなズルの方法があるんで、そのズルを使っちゃえばまあどうってことないんですけど、たまには正規な方法で行ってみようかな。うん、おっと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 、潰され潰され、危ない危ない、怖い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 、びっくりした。こっち行きまして、はい、でここ、あ、大丈夫かな大丈夫かな、こっち行っちゃって行っちゃって、でよし。でこのハゲタカがね、スター持ってない時が一番厄介なんだよ本当に。ちょっと怖い、ちょっとハゲタカさんから離れますひとまずで、こっちから回り込んで、あー、そうだそうだ、こんな風にわーってやってくるんだよね。うん、でこっから取りに行くこともできる。そうそうそう、そこの上のスターなんだけど、あ、リッチアップありがとうございます。うん、でちょっと待って、ね、とりあえずこっちから行こう。いや、ほんとここむずい、ほんとここむずいから。あ、待って、そうそう、このね、炎とかもやってくるからさらに難しいんだよね。そして、あ、足場が狭すぎるっていう。待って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 、バカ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 、ほっほっ、こいこいちょい、こうなったらこうなったらもうこうなったらアウト、こうなったらアウトなのよこれ。めっちゃむずいでしょこれ、超むずいんだってマジで正規の方法で行くもんじゃないこのコースに関しては。チャンネル登録よろしくま。こっからスキップ、えい、あ、いけたいけたいけた。こうやってショートカットもできるんだよね。あー、またわーなっちゃった。またわーなっちゃったけど。言うて、やっぱり、ちょ、おっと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 。やっぱ正規の方法でいきたいな。うん、たまにはこの方法でクリアしてみたい。このままどんどんいっちゃおうか。
これはどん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 よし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 、いいぞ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 、オッケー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 、どこ行くの、もうちょっとちょっとちょっと、あー惜しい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 、めっちゃ惜しいやん。でも勢い大事かも今みたいな感じで、こうやっていく、はいここ乗る、はい、あれここは兵法さんいなくなったからここはちょっと慎重に行こうか。うーん、いけたいけたいけた、ナイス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 、ここまだいいんだけど、この次さらに足場狭いからな、ありえないでしょ。オッケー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 、滑んないように滑んないように滑んないように、いけたーナイスーあー大変ってことで、ピラミッドのてっぺんでクリア。このマリオ64の中でもね、なかなかむずいスターに入ると思うこれ、うん、正規の方法でいくとしたらね。ということで、3枚目、巨大ピラミッドの内部、こちら行きましょう。内部も行っちゃうか。オッケー、内部ね、ポヨンポヨンじゃないんだわあ、内部行くんだったらじゃあさっきと同じ方法で行こうかな。うん、こっからここら辺で掴んで1、2、3で裏側行く。はい、でここが入り口なんですよね。この入り口の中入っていきます。さあここ入ると、うん、あー懐かしい、久々ここ入んの。うわー、こんな感じだったね、そういえば。なんでこれどこにスターあるんだっけ。なんかここら辺からね、こう何回もやったことがあるスターとそうじゃないスターがね、結構ね僕の中で入り乱れてるんで、よいしょ、ここショートカットで行くんじゃなかったっけ。えい、よし登って、でこっち行きます。うん、でここ降り、あー待って待って、でもう一回登って、よし、しっかり降りる。でなかなかボリューミーだよねこのあっちあっち砂漠。さあここでコインをゲットして、ここで落ちてもまだ死にはしないんだけれども、でもこっちのこっち使った方が早くいけるからね。はい、OK で、コインゲット、コインゲット、登ってく登ってく。で、この先なんだっけな、はいはいはい、ゴロゴロ転がるやつだ、いたな、こんなやつ、お久しぶり十数年ぶりかしら。はい、で、お、ここにハートゲット、でもまだダメージ食らってないんだよな。いいね、なかなか調子いい感じで来てますよ。でここも登っちゃって、あー出た、このビリビリ、このビリビリがマジでね厄介というかトラウマ。ほらほらほら、突っ込んでくんのよ、突っ込んでくる系、マジ勘弁マジ勘弁マジ勘弁、やめてやめて、ほんと怖いから、ほんと怖いから。こうやってマリオについてくる系の敵はね、どれもこれもねほんとトラウマで、結構登ってきましたよ。一旦見てみます。おお、はいはいはい、で こいつピョンピョンするんだよね確かね、ピョン、ピョンみたいな感じでね、はいはいはい。で、あぶれあぶれあぶれ、怖いな、ちょっと こっち向いてくれます。一旦こっち向いていただきまして、で下くぐります、下くぐります、はい、よし、 OK。 でこの上にスターがあるんで、これでよいしょ、ゴールですね、お疲れちゃーん、よかったよかった、あー大変はい、ということで巨大ピラミッドの内部キャッチしました。いやすげえボリュームだよな、だからサクッと取れるスターもあれば、こういう風になかなか大変なのもあるんで、はい、ということで4つ目、4つの柱に立つもの、この4つの柱とは一体何ぞやってことなんですけれども、はい、まあそこの柱ですね、はい、ひとまずそこ行きましょうか。ここ行って、よいしょ、登る、なんでここ登れるねんって感じだけど、わあ、やめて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 、本当に台風よくない。ここ登ります、危ない危ない危ない。でここ登ってヒップドロップだっけ、あれなんかするんじゃなかったっけ、あれ違ったっけ、俺の記憶違い、そこのコインを取ればいいんだっけ、あれやばい、すっごい忘れちゃったな。まあ いや、とりあえず4つの柱立つものへってことなんで、4つの柱に立ってみましょうか。ここ、はい、ここにもコインがある。で、よいしょ、こっから行きます？よしよしよし。はい。
いいね。で、ここ、はい。はあ、待って待って、ジャンゴ、ジャンゴやめてね。マジ、マジジャンゴ勘弁ね。で、ここ、よいしょ。で、3枚取った。で、これで4つの柱に立ったつもりなんだけどな。あ、上が開いた。あー、そっか、これがこうなるのか。オッケーオッケー。はい。ってことで、ここでまたこれが出るので、うおー、うわーってなって、この流れでそっち行っちゃいたい。お、ここに立った。あ、待って、これで行くよりもさ、多分甲羅使っていった方がいいんじゃないかな。えい、よし、一旦こっち、こっち戻ります。こっち、あ、あぶれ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 、ああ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 あ、ちょっと待ってね、どうしよう。待って待って、計画がよく分かってない、計画よく分かってない。そっち行くの、そっち行くの。待って待って、落ちないで、ね、マリオさん落ちないでね。よしよしよし、戻った。あぶれ、ナイスナイス。ふう、12、あ、待って、123段ジャンプでここ登る。で、一応羽もゲットしておいて、いや、羽で行った方がいいか、むしろ。そうか、羽で行った方がいいかもな。123段ジャンプ、ほっ、ここで踏んで、よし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 、いいぞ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 。これでいけない、これでいけない。あー、ちょっと足りない、ちょっと足りない。まずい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 。はっ、あー、もうせっかく行ったのに。あー、ほっ、よし、よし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 、オッケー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 、いい感じに4つの柱はいけたよ。さあ、あとはここ行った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 、そこ入る、ナイス、いけた。よし、さあ、ここ来ると確かさ、なんか手みたいのが来るんだよ、ハンドマスターみたいな。あれ違ったっけ、ここじゃなかったっけ。しかもね、俺このスターね、子供の時取れてなかった気がするんだよな。大人になってようやく取れるスターになるかもしれん。で、ここ行くのか。はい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 、ここ来ました。なんだ、ここでいいのか。どこなんだ私。おお、来た来た来た、そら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 、じゃじゃじゃーん、どうだ、驚いたか。むむ、ならばもっと驚かせてやる。行くぞ、かかってこい。これ俺、待って、俺こいつの倒し方マジで分からんのだけど、えい、こういう感じ、こういう感じ。あ、当たってるっぽい、当たってるっぽい。いいねいいねいいね、こんな感じか。あ、なんかいいねいいね。ただこれの繰り返し。あぶれ、あ、嘘、あぶれ、びっくりした。よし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 、まずいまずい、やめてやめてやめて。はい、今度は何来んの。え、結構戦闘、どいよーし、いいね、一人倒した。あ、あぶれ、あぶなー。待って、叩き潰さないで、いけ、よし、倒した、ナイス、倒せたー、怖かったー。おお、お前意外と強い。この館は今日からお前のものだ、自由に使え、ガク。ここ結構むずいじゃん。そりゃ子供の頃いけないわけだ。だってまず4つの柱に立つのさえ難しいのに。オッケー、はい、これでスターゲットだぜ、やったー。いや、難易度高え、マジで。はい、4つの柱に立つものへキャッチしました。さあ、まだまだいきましょう。続きましては、お、5番目、飛び回れ8枚コイン出ました。ここで8枚コインですね。オッケー、8枚集めていきましょう。まず1枚目がこの砂漠の端の端にあるこれですね。1枚取って、あぶれあぶれあぶれ、怖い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 。1枚ゲット。ここ境目がよくわからんのよな、滑るとこと滑んないとことの。んーで、どこ行きましょうか。まずはそこの見えてる、うん、今見えなくなったけど、ここの、はい、箱の中、箱っていうのかな、うん、よし、えい、オッケー、2枚目ゲット。サクリボーも倒しちゃって、おいしょ、ん、ちょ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 、なんだなんだなんだ。あ、コイン出てますけども、あれ、このおっきい箱の中は特に何もないか。よし、
で、あとはどこにあるっけな。あとは空か。空の上にいっぱいあるんだよね。うん、1、2と、あとあそこにもありますね。取りに行きましょう。取りに行くんだけれども、まあいいか、とりあえずこう慎重に。ここは慌てなくていい、うん、慌てなくていいよ、慌てなくていいけれども、ここはショートカットしていきたいな、うん、はい、3枚目。ほっ、あぶれ、こわ、おお、ちょっとカメラアングルマジ仕事して、えい、よし、いいですね。で、4枚目どこだっけな。あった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 、この水の中だ。オッケー、これで4枚目ゲット。ジャンゴやめてね、マジマジジャンゴ。よいしょ、帽子盗まないでね。はい、オッケー。これであとは飛ぶだけなんだけれども、どうしよっかな、どうしよっかな。一応100枚コインもやってく。確かここワープできんじゃなかったっけ。ここね、ワープできるはず。ほら、できた。ワープしてここに来るんだよ。うん、でここで、はい、今回大砲に入っていきます。さあ、この赤コイン集めるの結構大変な気がするな。いきますか。えい、おお、そうだよね、こうやって飛んじゃうから。待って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 、一旦ここ、あー、取れてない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 ぞ、取れ、取って、よし、5枚目、いいよ。さあ、ここも6枚目ゲット。そして次、7枚目ゲット。あと1枚、あと1枚、これいけるかな、いけるかな、いけるかな。いや、スピード足りないか、ちょっと足りないか。いけた、いけ、いけ、オッケー、いけた。よーし、いや、これはとりあえずさ、もうさ、取っちゃった方がいい気がする、スター。うん、大変だもんこれ、なかなか。待って、一旦これ着地、はい、死ぬリスクがあるから死にたくないんだよマジでマジで。よし、じゃあ一旦またワープに入りまして。おお、危ねえ、ジャンゴ。あ、ちょうど羽マリオも消えましたね。ただもう一回羽マリオゲットして、でスターのところまで飛んでいこうかな。はい、スターはどこだ、あそこだ、いきます、ゴー。よいしょ、おーっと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 、失礼します、失礼します、失礼します。えい、ナイスクリア、やったぜ。ふう、いや、このコースの100枚コイン大変そうだな、マジで。とりあえず次のスターいきます。チャンネル登録よろしくま。次のスターなんだろうな。お、巨大ピラミッドの謎。巨大ピラミッドの謎、あ、どんなんだっけな。ひとまずピラミッドの中入ればわかるかな。うん、ピラミッドの中入りますか。入りに行こう。はい、1、2、3と、反対側これだ。待て待て、埋まってる場合じゃないですよで、多分こっから入っていくんだよね。入りまして、うん、そんで、さ、多分さっきとは違うとこから行くやつなんだろうな。おっと、でこっち行くか。ああ、どうもどうも、お世話になっております。あ、なんか書かれてるね、ちょっと読んでみる。えい、4本の柱の上に立つ者に私はこの館を訪れる資格を与えよう。あ、これがさっきのやつですね。そしてここ1アップ、あ、これ1アップだけか。待ってよ待ってよ、あ、ここ登れる、あ、登れそうで登れないな。え、待って、俺このスターマジで知らんのだけど。いや、知ってるはず、知ってはいるはずだけど覚えてない。あれ、これどうやってゲットするんだっけな。ちょっといろいろ探索しますか。あ、こっからなんか行けそうだね。よいしょ、はい、これだけか。あ、しかもあそこに青コインもあるんだね。そこそこ、ふんふんふん、青コインがあるから、これは後で100枚コイン取るときに覚えておこう。どこに出てる、どこに出てる、あ、そこに、そこに出んの。あ、15枚だけか。でも、
なんか今ピョーンっつった。これ逆走する感じ？なんかそしたら出てきたりする？はい、これで、あ、2枚目。オッケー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 。なんだなんだ、これじゃないか、これじゃないか。で、あ、違う、ここはこれで終わりか。あ、あったあった、落ちないで落ちないで。多分ここでなんかキラーンと光るコインを集めていくとかそういう感じなんじゃない？違うかな。あとキラーンと光るコインがどこにあるか。あ、待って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 、あそこにもコインがあるな。そこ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 、あー、この上にまだコインあるな。あれを取る感じだ。でもどうやって上から取る必要があるのかな。よし、とりあえず上までは登ってきたけど、そうだね、あのコインを取んないといけないんだ。どうやって取るべき？こっから、いや、ちょっと待って、一旦ここくぐります。で、こっちから取れるな、多分。どどどどどどど、登って登って、あぶねあぶね、滑ってる場合じゃないですよマリオさん。 OK、 で、こっから降りるんだ。待って、しっかり待って、ここの下で合ってる、ここの下で合ってる、合ってるはず。3枚目、次は4枚目どこだ。4枚目、ちょっと待って、カメラでしっかり確認。4枚目、あ、こっから横から降りればいいだけ。こっから多分これでいける。あー、ここまで落ちちゃった違うんです。もう一回登るか。ほっ、よし、戻ってきた。一旦もう一回待って待って待って、マリオ目線で確認させて。この下だよね、この下だよね。うん、オッケー。一旦ここを合わせて、よいしょ、こんな感じ。よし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 、いいよ。さあ、もう一枚あるんだろうな。この下にもう一個あるんだよ。ここあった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 、これだこれだ。しっかり降りますよ、降りますよ。ここを合わせて、よいしょ、オッケー、いけたー、これだー。あー、大変だった。あとはこの砂の流れに沿っていって、オッケー、沈まないようにだけマリオさん気をつけて。はい、このまま突っ込んで突っ込んで、ここのスターをゲットして、ゲットして、ちょっと落ちないで、よかったナイスクリアー。はい、ということで巨大ピラミッドの謎無事クリアです。そしてコインが55枚取れるんだな。うん、なのでピラミッドの外で50枚ぐらい集めて、そしてその後にピラミッドの中で50枚以上集めれば、多分100枚スターも、いや100、うん、そうだね、100枚スターもいけるんで、それも最後やっていきましょう。よし、ボム兵から1枚出る。おっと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 、よし、 OK、 しっかり1枚ずつ回収。ナイス、10枚。ほっ、よいしょ、計これで55枚集まった。いいんじゃない、55枚集まったから。じゃあもうあとはピラミッドの中のコインを集めれば100枚いくはず。96 97 98、あと2枚、あと2枚、あと2枚。よし、ここ登って、ここほい、おっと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 、あと2枚、あと2枚、どこだ、あ、ここにあったね。よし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 、ここ取っちゃったらいけるんじゃないかな。99 100、ナイスで、取れないなんてことはないよねよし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 、オッケー、100枚スターもゲットだぜ。よし、じゃあここのスターを取って
って、はい、お疲れ様でした。やったぜ、決まったぜということで112枚ゲットで終了。そしてスターも60枚集まりました。そう、マリオ64で集められるスターが120枚なので、ちょうどこれで半分来ましたね。やったぜ。ということで次回は、そうだね、ここもやったし、ここも砂漠もやったし、あ、そうだ、一つちょっとやってないことがあるんで、それだけやりましょうかね。ここ、ドア入りまして、で、ここね、ちょっと潜っていくんですよ。ここ潜っていくと、はい、上がります、上がります、上がります、はい、よし。ここ上がると、ここに柱が2つあるんですけれども、扉を開く前に2つの柱を押し下げておくことということで、この柱の上でヒップドロップ&ヒップドロップ、そうするとここの水がなくなるんですよ。で、ピーチ城の前の水もこれで全てなくなると。不思議、どういう仕組みやねんということで、今回はここまでにしたいと思います。また次回ね、攻略していきたいと思っておりますので、ぜひお楽しみに。ということで、少しも楽しいと思っていただけた方は、チャンネル登録ボタンポチッとよろしくお願いいたします。また高評価ボタンもぜひぜひ押してくれたら嬉しいです。はい、コードでした。また次回の動画でお会いしましょう。またね、グッバイチャー。